はい、こんにちは。日本改革党靴沢です。静香様、武田様、ご支援ありがとうございました。何度もご支援いただき誠に恐縮であります。ありがたく頂戴して政治活動を資金させていただきたいと思います。6月18日あさって NHK ネット聴衆反対デモ来てね。7月1日政策報告会やります。来てね。いずれも詳細は動画の下のもっと見るをクリックして、そちらをご覧になってください。LGBT 法可決成立、その瞬間のネットの反応、はい、自民終了、銭湯サウナ温泉終了のお知らせ、 LGBT 当事者がこんな法案は差別増進法案だと訴えているのに、ウィッグつけたらどこでも侵入可能な世の中になった、まともな女性が被害を受けても訴えられない暗黒時代に突入、変質者が自称 LGBT といえば誰も証明できない、差別がなかったところに差別だと大声で騒ぎ立てるのは差別促進だわ、女性はより自衛しなきゃならん世の中になる、変態おじさんパラダイスの予感と、細野モナオ理念法だから罰則ないから、まずふわっとした法案を作ると、それに基づいて省庁が自分らに都合いい人選の有識者会議を開催して自分らに都合いいガイドラインを作らせる、ガイドラインに基づいて理解増進事業を予算を取ってやる、例えば全国の学校に講師を派遣する事業であるとか、もちろんそこには謝礼報酬、あと講師派遣協会なんつって、あとはですね、派遣される講師は何々協会が認めたやつじゃないとダメだみたいな、そういう利権、発生しますね。副読本を作り生徒に配る、地方自治体に理解増進事業、例えばシンポジウム開催などを強制する、ノウハウも知識もない地方自治体めんどくさくなっちゃって自称専門家の NPO や社団法人に事業を丸投げ、若草コラボの大量発生、これあれですね、憲法25条っていうのなんですけど、全ての国民は文化的な最低限の生活をする権利がある、これをふわっとしたのを元に生活保護法、作られちゃって、さらには生活保護法にも何にも憲法にも何にも規定がない外国人にも生活保護を上げちゃおうみたいな、拡大されちゃいましたよね。まあこういうことが起きるんではないかと私は思っております。自民党古谷圭司議員騒いでいるのは一部のネット運用だけ、秋ぐらいはみんな忘れてる、こいつ調べたら一般社団法人のですね LGBT 理解増進会顧問で、そこのマニュアルとでも言うべきですね、そうだったのが LGBT 歴史的な第一歩を共に踏み出そうっていう本の編著者でした。つまりバリバリの関係者、当事者、利害関係者、そうだったのが LGBT を全校生徒、全部の生徒に配るとなったら編著者にも莫大な印税入るんじゃないですかね、ガチの利害関係者がですね、自由民主党性的指向性自認に関する特命委員会の委員となって、堂々と自分に利益誘導ってダメなんじゃないのこれ、自民も公明も選挙でボロ負けすっといいな、両方合わせてもですね、過半数いかないぐらい負ければですね、維新あたりと自公連立するしかなくなるもんね、あるいは国民あたりと自公国連立、そうすると今回のこれもゴリ押ししたっつうですね、公明党の発言力が低下しますね、あと公明党の議員減ればですね、発言力低下するし、昨日15日18時頃岸田総理解散はしない、与党内に伝達通達だから選挙の準備慌ててやんなくてもいいよみたいな、そういうことですかね、一般反応しないのかよ、前回大勝ちしているし、するわけねえじゃん、秋以降だとさらに維新に食われるだけでは、なんでマスコミは不満そうなんだ、時間経つほど立憲が不利になるからでは、それでマスコミは今すぐ解散してほしいななんていうことでいろいろ動き回って、これ解散って騒いでんの実はマスコミだけ、テレビだけで、何マッチポンプっていうの放火したかったみたいな節がありまして、毎回思うがマスコミの解散予想ごっこって幼稚だよな、知能の低さが
見て取れるわ。まあね、テレビがね、あんまり知能高い人じゃないと理解できねえような高尚な番組やると大体の人置き去りになっちゃいますからあれなんですけど、皆さん信じられないことにですね、世の中の半分の人は偏差値50以下なんですよというですね、ひろゆきが言っておりましたけれども、ちょっとエアコンの音がうるさいかもしれません、今年初めてかな、さっき部屋の温度が 30.5 度になってしまったんで我慢できずにとうとうエアコンを冷房を引っ越して初めて使い出しました。ちょっと風の音カメラに入っちゃってやがましいかもしれないな、ご勘弁ください。私は解散ないと思ってました。岸田総理に重大な決断なんかできるわけねえし、重要法案で揉めてるわけでもないですしね、例えばありえないことなんですけど消費税減税するなんつってですね、言い出して、で野党が福祉はどうすんだ、財源はどうすんだって騒いでギャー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 揉めてですね、あとテレビも騒いで、ギャオンってなって、じゃあ民意を問うっつってそれを争点に選挙するっつうなら分かりますけれども、今揉めてるやつないでしょ。入管法改正もですね、 LGBT も通っちゃったし争点がない。防衛費倍増法案も立憲がですね急にへたれて採決することに合意しました。それで解散やめるってなったのかもしれないですけれども、近々可決成立の見込みだし、明日あたり、明日はないか、月曜日あたり、争点がない。それでもですね私の知らない情報とかで、予想外れて解散になったら公明党の縄張りの東京12区、北区、板橋区に出馬すること考えてました。こうやってこうやってみたいな、それがいいかな。もしくはですねミスター無能の長妻明が当選してる中野区、どっちかに立候補するかな。皆さん東京でですねおすすめの選挙区だったら教えてください。東京だったらどこでもいいです。例えば自民党の議員が当選してんだけどすげえ売国度で、こんなやつ言いねえ方がいいっていう人の選挙区だったら私乗り込みます。多分任期ギリギリのですね2025年再来年10月まで解散ないって私、思ってるんですけれども、ことなかれのために努力を惜しまないっていうですね、岸田総理と宏池会だもんね。解散しないと分かった瞬間にイキり出す野党、内閣不信任案を提出しれると、支持者向けの恒例行事が無事できてよかったっすね。一般反応です。ただの茶番、ただの時間の無駄、否決されると分かってて出す茶番、提出したからなんだってんの、否決されて終わりでしょ、いつもの茶番、出さないと支持者にボコられるんだよ、解散しないの確認してから出すって恥ずかしくないの。岸田やっぱ解散するって言ったらウケるやろな解散しないのが分かってから出すっていうの脱税、今日も生き恥の上塗りに励んでるようで何よりであります。民主党がゴミの中から発生してから25年なんですけど、今まで出した内閣不信任案が今回合わせて24回だって、民主党政権3年半続いたんで、25年のうち3年半は与党だったから、この間は内閣不信任案出すわけねえよね。ですんでね、25年の間に24回出して、そのうち3年は出さなかったってことは、1年の間に2回も出したことがあるっていうですね、毎度おなじみ恒例行事であります。出しても反対多数で否決されるんだが、これ見ないと年が越せない、しっくり来ないっていうコアなバカパヨ支持者をですね無視できないんでしょうね。味方がもうバカパヨしかいなくなっちゃったしな、今となっては。アメリカウクライナに155ミリ砲弾を200万発、以上支援したんだけどまだまだ足らん、日本さん協力してくれんか。日本協議しましょう。砲弾そのものを支援を協議、火薬じゃなくて、火薬とか雷管とか の部品じゃなくて、読売武器輸出原則では弾薬輸出を認めておらず政府内では慎重な意見が多い、これは読売の意見でしょうね。ただ事実を淡々と報道して、くれればいいのに意見を言わないと気が済まないんですよね。一般判断です。ウクライナ支援増税はお断り。ロシアは
日本の支援で出た被害の責任は取らせる。明言してんな。何言ってんだ。責任取るのはロシアだ。ウクライナ特需来るかな。消費期限が近い弾の処分に言いんでないの。備蓄弾薬枯渇した頃、台湾侵攻開始か。これを大義名分にして大量生産ラインを整備できるな。ここで学術会議がいらん一言。ウクライナに送った弾はロシア人に向け発射されるんで全く無駄にはなりません。北方領土不法占拠のロシアは明らかに敵国人だし、敵国人兵士が敵国の兵士が減るのは願ったり叶ったりであります。いつ北海道に攻めてくかわかんねえしね。ロシア弱体化は我々の利益でありますよ。日本が直接ロシアに撃ちたいところだが、代わりにウクライナが撃ってくれるのは頂上であります。若年被害女性だけ支援事業とか、国籍問わず困難女性だけ支援事業とか、何に消えてるかわかんないですね。男女雇用、男女共同参画事業10兆円とか全部やめて、その金で弾薬大量生産ラインを整備すべきで、ウクライナに武器を送ってロシアを痛めつけてもらうべき。ロシアは敵国なんだから、いつ台湾侵攻が始まるかわかんないんだから、生産ライン整えておくべき。投資家バフェットは3年以内あるいはもっと早く台湾侵攻開始って予想してましたよ。これ中国の経済が今ズダボロで、一発逆転狙って台湾に組んだねえのっていう予想が各所でなされておりますけれども、武器輸出三原則なんか明文化されてないただの概念なんだから、昭和のバカ市民が作った妄想なんだから、概念のために日本人がいるのではないことを思い出すべきであります。女装して侵入した女子トイレを上から盗撮、自転車のサドルにぶっかけ、いつも盗撮してます、あなたを襲う計画を立っていますと書かれたメモ、書いたメモを自転車カゴに入れるなどして逮捕された共産党千葉県書記長大西渡に千葉地裁、常習性が認められる、被害者に強い恐怖心を抱かせたとして懲役1年執行猶予3年の判決、6月15日一般判、金馬革命的変態共産党員としての通過儀礼である、共産党の人税育成令、常習性があるのになぜ執行猶予、腸がつくほど気持ち悪、大甘判決やん、政治家以前に人間としてかなりやばい、こういうやつはそのうちもっと大きな事件を起こす、赤旗はもちろんだんまり、サドルレイプとは斬新な、共産党のぶっかけは綺麗なぶっかけ、本心では水着撮影会に参加したい共産党、水着撮影会に難癖つけるよりこっちをしっかり総括しろ、こんなんでよくまあ性の商品かけしからんなんて言えたもんだよな。盗撮盗聴嫌がらせは共産党のお箱とですね、常習性が認めるってなら実験にしとけよなってね、裁判官赤と外国人には甘々なんですよね、ふざけんなって感じ。大西の他にもですね、サドルにぶっかり逮捕された共産党の市議おりましたね、メガネの気持ち悪い顔したやつ、ひょっとして党勢ですかね、疑惑は深まりましたね。今後は共産党が何言ってもですね、サドルぶっかけ党が偉そうであるとか、サドルにぶっかけるのやめてもらっていいですかで、全て無効化可能ですね。なんで私の懲罰委員会の時にこの事件なかったのかな、したら言ってやったのにな、サドルにぶっかける党に言われたくないって言ってやったのになって、思っております。いよいよあさってに迫りました NHK、嫌がらせじゃねえやNHK ネット聴取反対デモ、ご参加よろしくお願いします。デトックスジャパン。